どうも、ギタリストの島田雄心です。はい、今日はですね、ピッキング強化トレーニングおすすめ9選ということで、このピッキングトレーニングすれば絶対にピッキング上手くなります。なのでぜひぜひね、試していただけたらなと思うんですけれども、今回はですね、BPM110 と80を作ってあります。110の方のトレーニングでちょっと難しいなっていう方はまず80で始めてみてください。そしてそれもちょっと難しいなっていう方は、ゆっくりでいいのでね、自分のペースでやってみて、できるようになったら一つ一つ、全部で9個あるので一つ一つクリアをしてみてください。で、最終的には BPM80 でつなげて最後までできるのを目標にしてみてください。今回の動画はですね、すぐに始めたい方のためにチャプターを下に用意してあります。もう110で始めたい方はもうそこに合わせてですね、両方ともトレーニングというのは5分になってますので、できればですね、毎日週に4回から5回5分のトレーニングやってみてください。必ず上手くなります。そして、もう一個ですね、どういう風に弾けばいいのっていう解説もその後に、つけています。もっともっとですね、フォームよく無理なく弾きたい、そういうところをね、意識したい方はぜひぜひ解説の方も見ていただければなと思います。ということで、まずはですね、トレーニング始めたい方、始めてみてください。どうぞ。
Thank you.
いかがだったでしょうか。トレーニングの方結構ね大変だと思うんですよ。そして、はっきり言えることは、これを1日だけやったからといって上手くなることはないです。正直ね、たまに、ね、動画とかでも、絶対上手くなるってねあると思うんですけども、正直どんなトレーニングも、何度も何度もやることで本当に上手くなっていくので、できればですね、ちょっとピッキング本当に、上手くなりたいなっていう方は、1ヶ月できれば、短くてもね、3週間週に4回から5日間、頑張ってみてください。先ほどお話しした通り、だいたい5分のトレーニングになってますから、時間を見つけてですね、してもらえたら嬉しいです。そして今回僕は、動画の方で、ちょっとねバッキングトラックの方を鳴らしながらやりました。すごいトレーニングの大事なのっていうのは、飽きずにやるっていうのがすごく大事なんですね。だいたいこうメトロノームだけでやってたりするとすぐやっぱり飽きてしまうので、もしなんか一人でやるのがつまらないなと思ったらですね、ぜひこの動画の方のチャプターを合わせて、毎日ね、やっていただけたらなと思います。はい、ということでですね、もっともっとこう丁寧に弾きたいなとか、フォームを意識したいなという方に、簡単に解説をしていきたいと思います。まずこの今日やったトレーニングっていうのを実を言うと、フランク・ギャンバレっていうギタリストがいるんですけれども、その方が昔に出した教則ビデオの一環なんですけれども、その動画はですね、確かね、もっと早く BPM ね120とか125ぐらいでやってて、あんまり解説もなかったんですよ。なのでさすがにね、こう挫折する人も多いんじゃないかなと思ったんですけども、まあ、今回はそれのね一部を抜粋して、動画を上げてみました。なんでかっていうと、それの一つはすごい本当にいいトレーニングなんですけれども、こうビデオ自体がほぼ家にないですよね、皆さんね。ということで、その練習もできないだろうし、先ほど言った通り早すぎてできないっていう方も結構いると思うので、今回はすごくそこをですね、要約したというか、分かりやすく、解説をしていきたいと思います。では、まずね注意してほしい点についてお話をしたいと思います。まずなんですけれども、全部のトレーニングに当てはまることをお伝えしたいと思います。1つ目、ピッキングは角度をつけずに、フラットに当てるっていうことです。どういうことかっていうと、斜めにやってた方が早く弾けるんですね。やっぱりこう抵抗が少ないから。でも斜めにやってるとどういうことが起きるかっていうと、聞いてみてください。斜めにやってます。わかりますかね。シュッシュッシュッって入ってしまうんです。これ、ロックとかでちょっと歪みを増したい時とか、本当に早く弾きたい時には効果的なんですけれども、クリーントーンをきれいに聞かせたい時にはやっぱり、フラットに当てた方がきれいになります。なので今回のトレーニングはできる限りフラットで意識してみてください。2つ目です。イーブンで弾くっていうことです。このイーブンで弾くっていうのはどういうことかっていうのは、音量を整えるっていうことです。聞いてみてくださいね。1個目のトレーニングでこれをとか、こんな風になんかよくわかんないところにいろんなところにアクセントがついちゃってたりすると、これを直すのが大変なんです。なので全部イーブンで弾くことによって、ここだけ強調したいっていうのがやりやすくなります。なのでイーブンで弾くことを意識してください。次は、テンポをしっかり意識するです。早くなってしまったり遅くなってしまったりしないのがすごく大事です。そして次、無駄な動きをしないということです。どういうことかっていうと、最初のうちはこう指がこ
こんな風に動いてこうちょっとね指に力が入っちゃったりするんですけども、できる限りこういう風にやって無駄な動きをしないのがすごく大事です。なぜならやっぱり無駄な動きをしてるとどっかに変に力が入ってたりするし、疲れてしまう原因にもなるからです。なので無駄な動きをしないというのを意識しましょう。では次です。音をつなげないということです。アルペジオの時には2つあります。音をつなげて流れを良くする、もう1個は、音を切って、つなげないようにしてその音を目立たせるってことなんです。今回は音を目立たせたいのでつなげないのが大事。どういうことかっていうと、例えば、聞いてみてください。こう弾くのとどうですかね。こう2個目の方がしっかりと聞こえたと思うんです。それは音をちゃんと弾いたらその音を離して、鳴らないようにしてるんですね。3つ目のトレーニングで最初あります。これもこうやって弾くよりかもこうやって1個1個、つなげずにやった方が綺麗に聞こえます。なのでそこら辺も意識してみてください。で、次です。次はですね、力まないっていうことです。まあさっきの無駄な動きに近いんですけれども、特に最初のうちっていうのは手首に力が入りすぎちゃうんですね。多少やっぱり慣れない動きをした時っていうのは、こう、力が入ると思うんですけども、だんだんそれを意識的に抜いていくのがすごく大事です。なので、こう力みすぎない。で、あともう一個は力みすぎると、腱鞘炎とかね、なったり、する可能性もあるので、力まないっていうのをちょっと意識しましょう。で、最後です。最後はできればアンプを使って練習をするというのがすごくいいです。なぜならこうエレキギターでやってる時っていうのは最初の元々が音がちっちゃいのでアクセントがこうついちゃってても気づかなかったりするんです。でもアンプで音をしっかりと出せばそこら辺がやっぱりはっきりと聞こえるので、あ、変にアクセントついちゃってるなとか分かってくるのですごい大事です。で、もしアンプでねちょっと弾くのなかなか音出せないんだよなっていう方は、家にもしアコースティックギターがあればアコースティックギターでも全然問題ないです。さあ、それではですね、一つ一つ、9個のトレーニング解説の方を簡単にですけどもしていきたいと思います。まず一つ目です。一つ目は3弦の5フレットを中指で押さえてで弾いていきます。で、次です。次は、最初、3弦の2フレットを中指、2弦の1フレットを人差し指で弾きます。このまま2つずらして、同じことをします。次、3弦の5フレットを薬指、で、2弦の5フレットを小指で弾きます。で、戻ります。で、この時も音をつなげずにしっかりとその音が目立つように弾き切ったら次の音をしっかりと弾くというのを意識してください。では3つ目いきます。3つ目は最初 Am のフォームです。で弾いたら最後3弦の2フレットを中指に変えます。なぜなら薬指で弾いてしまうと次もまた薬指を使うのでロスが大きいんですね。なので中指で弾いて薬指に行きます。次はそしたら次です。また2つずらして今度人差し指でこんな感じで弾きます。今僕どうやったかっていうと弾いたら次こう動かさずにこのまま行きます。そしてこっちをミュートしてる感じですね。で戻ってっていう感じになります。4つ目です。4つ目は4弦の10フレットを小指で押さえます。でここまでいったら中指を寝かせます。さっきと同じですね。こういう動きをせずにこうします。でここまでいったらまた2つずれてここも3つです。こんな感じでいきます。人差し指でで次こういきます。で次ですね、次は6弦から行くんですけども、ここはここも
同じくこんな感じでいきます。ただ人差し指をこういきますね。次こんな感じでいきます。そしたら次ですね、次はワイドストレッチというのを使って人差し指と中指と小指でいきます。でこの時に小指を引いた時に人差し指がこうあまり離れないのが大事です。なるべく動きを最小限にしてやっていきます。あと手首をこうあんまり使わない、動かさない、こんな感じで、その次がいきます。ここの今2つ増えたんですけども、このこれと、まあ、これが増えたって感じですかね。3つともつけてから離します。でこんな感じです。で次です。次はちょっと難しいんですけど、もうこれは本当にゆっくりと丁寧に弾いていくしかないと思います。で結構オルタネートがね、なかなかしづらくなってくるので、オルタネートを本当に意識しましょう。で最後はこれ Am ペンタのね、ペンタトニックを弾いてるんですけれども、こんな感じで弾いていきます。まあここもあまりこう、まあ無駄にね、指をこう動かさずに無駄な動きをしないのが大事ですね。はい、というふうにですね、一つ一つのトレーニングでどこを意識して弾くのっていうのを簡単に、解説をしました。本当にね、こう地道にこうやっていくのっていうのが本当に大事なんです。そして、先ほども言った通り、飽きずにトレーニングをしていくっていうのがね、本当に大事なので、毎日できれば5分、続けてみてください。これからもですね、こうやってトレーニングの、練習の動画や機材の動画、いろいろと、上げていきたいなと思ってますので、この動画役に立ったなって方はぜひぜひチャンネル登録、そしていいねボタンの方、よろしくお願いいたします。今日はね、最後まで、長い動画の方お付き合いありがとうございました。では